ちゃんがそんなももちゃんがももちゃんおはよう。じゃあ服なんかさ、なんであそこにトラは奥にいるんだ。トラおはよう。あれかな、昨日ほら紐で遊んだから、うん、ここの中に紐があるじゃない、ここ、うんうん、だから遊びたいのかな。楽しかったもんね。ねえ、てるじゃん。昨日夜すごい涼しかったね。涼しかった。なんかエアコンないとさ、ぐっすり寝れるよね。2ヶ月ぶりぐらい。2、3ヶ月。うん。だいぶなんか久しぶりにぐっすり寝れたなって感じだ。うん。あ、ふーちゃんも寝れたよか。ふーちゃんよく寝れた。ね、やっぱ猫たちもね、エアコンなくて快適に過ごせたらいいよね。ね、ふーちゃん。ご飯の準備するね。ご飯。はい。
ふーちゃんは真ん中。これがももちゃん、こっち。はいはい、ご飯ね。はい、ごちそうさまでした。美味しかった。1000枚の服を捨てたら人生がすごい勢いで動き出した話。なんかファッションのお仕事してる人の話なんだけど、すごい面白かった。もう一冊が猫が喜ぶ片付け、掃除片付け。喜ぶ。なんかこう猫を飼っている人たちのいろんなご家庭の方のこんな風に掃除してますよっていう、すごく参考になった。こんなの使ってますよとか、やっぱり結構猫ちゃんってさ毛が出ちゃうじゃないね。だからその掃除の仕方とか、面白く参考になるなと思った。ねえ、トラちゃん、ムムちゃん。それでさ、この本を見て本を昨日整理してたのよ、これ。それでトラ紐をここに紐があってたらね、トラもう準備してる、遊ぶ準備。そう、この紐でさ、ほら縛ってたりしてたのよ、本をね。トラちゃんのためにじゃあ今簡単なおもちゃを作りましょう。トラは運動不足じゃない。結構食べるし。だからちょっとこれだけだとこう裂けちゃうから、こうやって結んであげて。で結んであげる。ねえ、トラさん遊びたいね。遊びましょう。こうやって福ちゃん、こうやってやればさ、こうあんまり裂けないで、紐がね、
遊べるよ。ちょっと見て、ももちゃん、こっち。ももちゃん、ももちゃんも気になる。でもうちょっと待って。福ちゃんの方がある。ちょっとももちゃんも興味があってここに後ろでも好き。まちゃんも遊ぼうね。ママちゃん。ただ興奮してるから見て、ここが膨らむよね。なんかこのなんていうの、ここがほっぺが興奮するとちょっと膨らむよね。よし、これぐらいでいいかな。はい、出来上がり。紐大会。おお。すごい。もうこれトラだから、トラは結構ぽっちゃりしてるからね。これで遊ばせたらダイエットになるかもしれない。ただこれさ、なんか避けちゃうからこう見てるとこじゃないとね、気をつけながらやって。トラどう？楽しい？ももちゃんがこっちだよ。2人だそう。じゃあこれが一番トラはね。美味しい。
明太子。そう喧嘩しないよ。喧嘩しないよ。半分ずつ。そうそうそうね。取り分けないとね。そう。明太子。イワシのつみれと茎わかめ。美味しそうですね。美味しそう。はい。はい。はい。バーバが作ってくれた梅干し。よいしょ。金。美味しそう。あ、よいしょ。パパさんはアジが2枚ね。OK。ネギがあるとね、よかったけど、ネギがなかった。服がない。これ梅干しって上にあげていい？これは後で。めっちゃ大きい。うん。ちょうどだね。そうね。私たち食べるからね。いただきます。はい、いただきます。どう味噌汁？美味しいね。つみれ。ブー？私はね、梅干しを揚げるのが好きだ。こうなんかお弁当みたいじゃん。梅干し。ピチャ。テレシャン。